ワクワククレアでーす。ダークエイティ、Google 翻訳で初見プレイ。第2話始めていきたいと思います。早速、会話、見ていきましょう。Listen up!How is this fair? お、新キャラ。リンくんと呼ぼう。リンコーン&ビアンカ。上の子がビアンカ。おお。なんかアマゾネスっぽいね。Yes. うん、なるほどね。ふふふふ。エスメ。お母さんとかかな。お母さんっぽいね。おう、愛の、知ってる。わあ。わあ。Back from the market, 街。The town, なんちゃらかんちゃら。Irving.うん。おお、世界マップ。主人公たちは、デリア王国の、東の方にあるブループステッド。ここにも学校があるんだよね、ここに。そこにいると。西の方にちょっと大きい、これ城下町とか城があるとこなのかな。ソジョーラン。ダスクウォーター。
さらに東のちょっと県境にもっと近、県境国境にちょっと近いとこか。ダスクロードに移動したってことね。なんか隊列組んでるとこの真ん中の右に盗賊っぽい女の子がいるね。あの子早く使いたい。あ、さらに左下も盗賊っぽいのがいるね。チア。盗賊っぽいね。エリアス。これソルジャーっぽいね。あれ、もう一人の盗賊っぽい人は特に会話にも出てこなかったね。後で出てくるのかな。No kidding. Black Abyss. To arms.オブジェクティブ Defeat the Duskwater in for 7 turns until Lincoln and Bianca arrive with reinforcement、ようわかんないけど、7ターン以内にどうにかせ、7ターン以内になんかしなかのね。で、arrive って書いてあるから、Lincoln、リン君とビアンカちゃんを7ターン生存させろってことかな ?with rain ほにゃほにゃがちょっとようわからんけど。まあ、まずマップ見ていきましょう。もうさっきより広い。ああ、敵の数多いね、結構。で、前回からちょっと気になってたんだけど、あ、シフトでユニットインフォ、こうか。ちょっと待って、ちょっと待って。こう。なんか、姿形と、これがちょっと合ってないけど。こう。あ、いいですね。右クリックじゃなくて、シフトボタンでそのキャラクターのインフォが RC と LC ってどれや？あ、こうか。あれ？こう。あ、違う。コントロールの C じゃないのか。RC ってどこだろう。わかんない。まあいいや。で、ちょっと待って、シフトで。
そうだね。おそらくですが、ぽいよな。うん。ユニットの右上に青いマークがついてるやつは、倒したらアイテムを落とすっぽい感じですね。で、右上が赤いのが、なんだろう、ボス扱いなのかな？こいつもなんか落とすね。クラブケーキ。あ、そっか、敵ユニットは、アイテムの性能見れないんだっけ。で、アービンくんは、真下のこいつ2体は、2体というか、矢印上方向向向いてるから有効だなのかな？下矢印はちょっと弱いよってことなのかな？とりあえず、見ていきましょう。まず、新しいキャラクターですね。エリアス。アデプト。アデプトって何だったっけ？でも、ソルジャーっぽい感じだよね。トライデント、槍。ジャベリン、槍。ボルグ。スピア。スピア。うん。で、インベントリー、前回、なんか、パッシブとか、アビリティかなって言ってたんですけど、全然違いましたね。インベントリーだから、まあ、手持ちアイテムですね。クラブケーキ。リストアーズ 30HP、ヒットポイント30回復。ネバー、トラスト、アイランド、クラブケーキ。なんか、島で人気のケーキみたいな。国で人気のケーキって感じかな。で、もう一人この子かな。チアちゃん。ログ。ローグかな。おそらくですが、盗賊でしょう。で、武器が、ベースラード。ダグル。クリス。ナイフ。相変わらずこの違いがよくわかんないんですが、なんか見てた感じ、この青いやつ、通常攻撃じゃないかって言ってたやつにセットされてる装備が、総じてクリティカル率が高いんだよね。どのキャラも。あ、そういうなんかクリティカル出したい時に使うのかな。わかんないけど。で、インベントリーがボリンチューバー。これ前回誰か持ってたやつだね。アラモア、オイスターズ。オイスターズだからカキ？アラモアさんのカキ。生ガキってこと？リストアーズ 41P、ヒットポイント40回復。OK。で、あ、そうそう、前回、見忘れていたんですが、スキル。これも見ていきましょう。エリアスくん、ソウル、ファイア。で、アービングが、ナチュラル、リーダー。で、ガーリックくん、ニンニクくんが、シルキースムース。なんか美味しそう。ね、マレンちゃんが、ケアテイカー。ね、アーデンくんって言ってたんですけど、オールデンですね。オールデンくんが、スリム、ビーリン、ストレンス。わからない。ね、チアちゃんが、バーマイド。あ、でも、プラス50
エフェクトフロムビヒーリングアイテムズ。まあこんな感じですかな。さて、じゃあちょっとやっていきましょうか。とりあえず、敵はなんか基本的に移動個数が人間と違っ、人間？こっちのユニットと違って少ない感じだね。あ、ロングソード装備してるね。あ、違うわ。嘘だった。ロング棒だ。おお、あんまダメージ当たんないね。アタック。一発。11。なんかあれだね、試験管の割れ方もなんか戦闘によって違うね。これディサー、よいしょ。ターゲットフォーワンターン、リムービングウェポン、なんちゃら。よくわかんないけど、使ってみた。よくわかんないけど、使ってみた。あれかな？ドーンアクトかな？あ、違うね。なんかが使えなくなるのかな？なんかってなんやねんって。何がか使えなくなるって。なんやねんって。しかも一ターンで終わるんだ。そうそう、各キャラクターの、違うね。ここ二段目。ファビン君はプッシュ。ヒール。タス。I'm on it.チェイン。フェイズ？違うね。で、ディサ、ズム。これもなんかよくわかんないね。よくわかんないのばっかやないかーん。あれ？よいしょ。アタック。12。Y ボタンでエネミーレンジズ。あ、オッケーオッケーオッケー。これで敵の行動範囲がわかるか。オッケー。ちょっとずつ操作を覚えています。I'll take point. Take points. お、2回攻撃。で、敵の攻撃範囲に入らないから回復してウェイトしてエンドターンしましょう。アイテム持ちを7ターンの間にどうにかしたいね。少なくとも受けられたね。ジュースはいらんか。いるかな。あんま当たらんねー。
難しいね。うん、難しいね。I'll take point. Take point.20当たるのなんかもったいないよね。これで一目と5を削るってのも。まあでも倒しちゃうか。マッススピード。攻撃しておきますか。いいな、最初からホースメンみたいなのがいて。お、よう避けた。敵の攻撃力とか何も見ずに今やってるからな。後々ちゃんと覚えていかないといけないね。マジック4で X スピードラック。おお、いい成長じゃん。左のやつもあれだね。とりあえずこいつ倒すでしょ。ヒールで回復して。今誰の声女の子じゃなかったの、あなたたち。誰の声。悩ましいな。こいつ倒すか。I'm on it. で、これでアイテムゲット。OK。で、倒してしまおう。進みます。まあまあいいんじゃなかろうか。これニンニクくんは命中率が高いね。あと守備力もそこそこあるね。567、あと3ターンか。とりあえず、これは、チカちゃんで。チカちゃんで倒すとして、言ってるかわからない。攻撃範囲には入らないから回復して
で、ダーク。バイバイミー。 STR ディフェンスデックスラック、デックス上がったからまあいいか。妖怪1足りない妖怪1足りない。At your disposal. Such is your fate. 8に16かな、2倍だから。そうだね。ゼロダメージにクリティカルはゼロダメージ。右の人たちはこっち行きたいよね、本当は。本当は行きたいよね。You have my thanks.How can I help? 59% か、ちょっと怖いな。どうしようかな。Together. Together. Leave some for me. ああ、そっか、こいつ。クラブケーキ。クラブケーキもらわないと。STR ディフェンスラック、まあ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 でしょう。STR マジックディフェンスデックスラック、まあいいでしょう。4上がってほしいけどね、魔法。で、これで倒すでしょ。やったー、クラブケーキゲット。で、ここだよな、問題は。とりあえず、thought you'd never ask.ああ、待って、待って。I'm on it. お兄さん、お兄さんさ。妖怪1足りないか、そっか。This should be fun. じゃあ、あなたで行くしかないね。ホットビーンジュースゲットだぜ。で、どっちにしてもこの子に攻撃いかないか。じゃあいいか。クリティカル10。怖っ。あ、いい成長。とってもいい成長。
is your fate. いいですね。これが一匹倒せんかったのがちょっと惜しいな。SDR マススピード、やっぱりデックススピード上がりやすいから盗賊系だね。ターン数8、595円ゲット。ウェポントークンズがレベル1が2個、 MVP はニンニクくん。与えたダメージ、やっぱりニンニクくん火力あるから強いね。ちょっとオールディエンガーちょっと遅れと取っちゃってる感じがするけど。で、受けたダメージ。チアちゃんは守備が多分少ない分たくさん受けてるね。ヒーリング、倒した数、ダントツ。攻撃当てた数、クリティカルの数。で、これ、かわした数だそうです。かわした数。やっぱ盗賊多いね。で、移動距離。ビアンカちゃん、そういえば戦闘出てなかったね、あなた。Indeed. No. I'll give the word. Chapter 3. Springing the Trap. なんとかの罠、孔明の罠。ということで、今回はここまで。また次回をお楽しみに。バイバーイ。